はい、どうも皆さんこんばんは。それでは続きやっていきましょう。まあしっかり吸おうにはいけなくなってるので、ムスビーズは OK らしいんですけど、本当にムスビーズってどこにあるんでしょうね一体。これでミッション受けられる場所が少なくなったから、まあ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 、クエストを受ける場所が分かりやすくなって、こっちとしては願ったり叶ったりみたいなとこあるかな。前までってか前回のスタンバイフェーズ中って、スオー、ムスビーズ、海抜群病院って3箇所にミッション配置されてやがったから、ちょっと切れそうだったんだよね。だからこういうこともあるから、クエストの報告ってあっさりできるのかもしんないね。じゃあそんな不便なシステムにすんなよって話なんだけど。まあ今回はとりあえず進めていきますが、一番絆レベルが上がってほしいルカちゃんがイベント発生してないんですよね。例えばさ、前回さ、酒拾ったんだけどさ、あれって誰用のアイテムなの？これ。現場か。現場だったか、やはり。やはり現場だったか。2個あるし、なんなら。スカッシュラケット。狭い室内でもスカッシュが楽しめるって。スカッシュって何？じゃあルカにあげとこう。ベルペッパーは今でも差別の対象です。色眼鏡で見る人たちもいるのが現実なんです。ルカも知らないんだろうな、多分。あげるこれ。俺いらないし。これはいいものですね。どこに飾んの？全身の運動になりますし、皆さんと試合をしてみたいです。あ、瞬間移動は使わないのでご安心ください。いやー、使われたら使わ、勝てねえな、マジで。童話がいても瞬間移動使われたら勝てないよね。あ、もう二人とも発生してんのか。現場のイベントも気になるっちゃ気になるんだけど。まあ、とりあえずまあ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 、前回みたいに身内からやって、で、あ、最後に外からやろうかな。じゃあ先は現場にしようか。花火ちゃんと話すとさ、長いからさ、長いし重いからさ、あの状態ではナギがまた襲ってくる可能性は高いかもしれんな。いいよ別に、その時は確実に殺すだけだから安心してくれ現場。俺はそういうとこ慈悲ねえから。あ、いいな。感謝する。インテリアとして置いときたい。飲まねえが。おお、熟成するほどいい味になるらしい。ならば、いずれお前と飲める時が来るまで大事に行かせておこう。お前その時にはもう引退してるだろう。お湯はあるだろうけど。バトルは特に話すことないのかな。これからは俺もここに常駐するぜ。思ったよりずっと快適だな。さっさと来ればよかった。まあ、特に絆イベントとかないからね。そこに置くのお酒。でもさ、ゲマ知ってる？このお酒さ、病院で拾ったやつなんだよね。もう一個あげる。あ、感謝する。嬉しいものだなって。2個以上もらうとこんな感じになるんだね。まあ、あとは花火ちゃんにオイル渡すくらいなんで。チームの絆レベルほんと上がらねえな。英雄の次は反逆者だなんてどういうこと。良いとか良くても私は納得いかない。いや、そらそうよ。普通の人はそうよ。でも民衆なんてそういうもんだから。あのね、気にしちゃいけないのよ、他人の目とか評価なんて。あ、嬉しいよ。女の子にオイル渡すって。私の武器ってオイルを装填。あ、そうなんだ。それ初めて聞いた。高級オイルだとちょっと強くなった気がするんだよね。気のせいだと思う。最近花火とちゃんと話せてない気がする。いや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 、上げてる量がおかしいでしょ。ゆいとくん、ゆいとくん、ゆいとくん、量がおかしいよ。俺一つしか渡してるつもりないんだけど。ガチのこれ、ジッポとかに入れるタイプのオイルでしょ。
いやそんなのを搭載してるんだ花火のやつって。えーぐー、この長い棒のどこに装填してるんだろう。お前それ超能力いらなくね。あ、いるんか。発火させるのにはまあもちろん必要だわね。あー武器はなんかあるかな。武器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 きたー。マジこの辺って意図しなくても毎度毎度進化させられるから便利だね。まあ交換できねえやつのはできねえけど。てかまあ出てないのか、すぐみちゃんの場合は。 M24C に関しては、あーでもサンタのあれだからあれか、今回出たやつではあるんだな。あれに関してはね、なんかクエストの報酬かなんかでもらえた気がするからもうすでに持ってるんだよ。装備させてないけど戦闘じゃ使わないし。それ言ったらパーティーに入れないやつみんなそうなんだけど。コンビネーションビジョン強化とか、へー、まあいいや。なんかさ、装備させる枠もそんなにないからさ。なんか今一応全員に装備させてるんだよ、プラグイン系って。いずれな。でもみんな一個ずつしか装備できないからさ。ねえ。よし。あとは、あ、チャレンジ系も見とくか。逆にチャレンジ系、俺が見てない。あ、でも特にないんだ。チーム絆レベル6とか。そんな行くの？まだ1なんですけど、うち。どうやったら2以上になるんすかね？違う、聞きたいわ。あ、違った、ごめん。花火ちゃんじゃなかった。ごめん、ごめん、ごめん、ごめん。お前じゃない。まあ、あと。ヒロインキャラは後でいいよ。よし。じゃあ、絆エピソード行きましょうか。あ、でも、現場のやつだから、すっと終わる可能性もあるんだよね、ムービーなしで。ありました。今暇か？よかったら、今度の休みに。くっそのんきやんけ、こいつ。現場？ああ、ゆいとか。いや、すまない。少し考え事をしていた。バチクソのんきやんけ、ゆいとか。困っていることでもあるのか？自分の環境分かってなさそう。相談に乗るけど。そうだな、話しておいた方がいいかもしれん。実は海抜軍を退役した俺の友人が急に行方をくらましたらしい。行方不明？大変だ。何の手がかりもない状態なのか。俺もその友人とはしばらく連絡を取っていなくてな。あいつの弟からメッセージが来て初めて状況を知った。怖いな。心当たりは。このゲームで行方不明って言われたらマジで怖いな。答えられなくてな。どうしたものか考えていたところだったんだ。友達がいなくなったら心配だよな。何か俺に手伝えることあるか。いや、お前の手を煩わせるわけにはいかない。俺の個人的な事情だからな。迷惑はかけられん。悩んでる仲間を助けるのは迷惑とは言わないよ。とりあえず話すだけ話してみてくれないか。話してるうちに解決策を思いつくかもしれないし。うん、すまんな。ではお前の行為に甘えさせてもらうことにしよう。行方不明になっているのは俺の同期の友人だ。海抜軍にいた頃は同じ隊で活動していたこともある。だが年齢とともに肉体成長を止める Y 化剤の効果が薄れて体が。あ、そうそう、 Y 化剤。ユイト編の方特に説明なかったんだよな。いつかは迎えることだが、そいつは俺より先に限界が来たというわけだ。老化によって超能力も衰え、戦うことが困難になってこの春に退役していった。そうか。怪我とか戦死じゃなく無事に退役できたのは良かったのかな。そうだな。だが実際のところ退役後の合法チルドレンが置かれる状況は厳しいものだ。
薬の投与を止めたことで体は普通に年を取れるが、脳は長期間の酷暑で極度に疲労した状態だ。あらららら。肉体の変化に脳の疲労が重なり、さまざまな不調に悩まされる退役兵が少なくない。怖いな。薬とかで治療できるものじゃないのか。でもそういう事情があるにもかかわらず、スカウトは強制で入らないといけないんだもんな。そりゃ反逆も起こりますわ。長引けば滅びニューヒムか。ってことは、いなくなった玄馬の友達も退役してから体調が悪かったのかな。ちょっと早い認知症かもしれないよ。心身ともに疲れている様子だった。心配で退役直後はなるべく頻繁に連絡を取っていたんだが、そのうちあいつは俺に軍のことや任務の話ばかり聞きたがるようになってな。どうやら海抜軍へ復帰したがっているようだった。退役後の生活に馴染めず古巣が恋しくなったんだろう。そうか。悲しい話だね。何十年も海抜軍にいたんだしな。いきなり生活をガラッと変えるなんて難しいか。元より望んで退役したわけではないからな。だが戦えなくなった者が海抜軍に戻ることはできない。俺はあいつが軍への未練を断ち切って新しい生活を築けるようにあえて距離を置くことにした。メッセージも返さず会うこともせず、今はやりすぎだったんだろう。行方を聞かれた時、あいつの弟にも言われたよ。連絡を断つなんて友人としてあまりに冷たい態度だと。すげえ、重い話を避けてさ、玄馬の方来たはずなのにさ、玄馬の方も喋っちゃいけないっていう雰囲気があるくらい重い話なんだけど、やめてくれよ。あいつが行方をくらましたのは俺のせいかもしれない。本当に必要とされていた時に俺はあいつを突き放して追い詰めてしまったんじゃないかと。玄馬は友達のためを思ってそうしたんだろう。だったら今自分を責めても仕方ない。まずはできることを試してみたらいいんじゃないかな。とりあえず本人には連絡を取ってみたのか。いや、しろよ。まだ俺から連絡はしていない。だったら試しにメッセージを送ってみようよ。居場所がわからなくても無事ならきっと届くはずだ。もしかしたら向こうも玄馬からの連絡を待ってるのかもしれない。そうだな。じっとしていても始まらん。お前の言う通り、やれることをやってみよう。ダメだ、返事はない。早い。メッセージに気づくまで落ち2コマやめろ。少し時間がかかるかもしれない。届いてるかどうかはもう少し待ってみよう。あるいは届いていても返事をする気がないのかはこちらでは判断できないが、お互い海抜軍所属だった頃はブレイントークって既読つかないんだ。 GPS もあって便利だったんだがな。退役してるとそうはいかないもんな。あ、違うんだ。いちいち端末からアクセスしないといけないし。俺にはまだ退役後の不便さは実感できないが、スカウトされなくてもそれなりの超能力持ってる人っていうのがやっぱいるわけだよね。そうだな。とりあえずしばらくは本当にベルペッパーは様子を見てみようよ。その間に他にやれることがないか俺も考えておく。実験台か。そうだな。嫌な話だな。お前が背中を押してくれて助かった。また何か動きがあったらお前にも報告する。あ、わかった。辛そうだったな、玄馬。俺、退役した人たちがどうしてるかなんて今までろくに考えたことなかった。もっと俺にできることはないのかな。ない。そうだ、海抜軍のデータベースに退役兵の情報があるかも。ダメか、データは全部非開示だ。ま、海抜軍絡みなら当然か。そらそうだよ。なんでデータ見れると思ってんだハゲ。悪い、ちょっといいか。お、
どうした、ユイト。海抜軍絡みで、ちょっと調べてほしいことがあるんだ。手が空いてる時でいい。軍絡み。正規の手段じゃ探れない情報ってことだな。わかった。情報を送っといてくれ。調べてみるよ。ありがとう。助かるよ。なんとか、ゲンマの友達を見つける手がかりをつかめるといいんだけど。今更かもしれんが、ユイトは俺を避けたりしないんだな。なんで？避ける理由がないよ。もしかして他の人に避けられたりしてるのか？ああ、若い連中には俺のような老害は煙たいのだろうな。慣れてはいるが、傷つかないわけじゃない。だから、その感謝している。ゲンマとの絆レベルが4になりました。これで何ができるようになるの？あ、まあアサルトビジョンが使えるようになるって話。アサルトビジョンって何？初めて聞いた、それ。互いに信頼し合うとはこういうことか。ああ、ゲンマになら背中を預けられるよ。うん、そうやな。メッセージを送っても返信がないというのは落ち着かないものだな。気を紛らわすために何か話をしないか。何でもいい。これを見たらでいいから返信をくれ。はい。何でもいいか。そうだ。そういえば流行りの歌の歌詞にあった気がするな。俺もあんまり詳しくないんだけどさ。メッセージが返ってこなくてそわそわして眠れなくて何も手につかなくて。あ、思い出したけどこれ恋愛の歌だった。ごめん、ふざけてるわけじゃないんだ。恋愛というのはこうも落ち着かず不快な気持ちになるものだったろうか。だっただろうか。そういう気持ちにはすっかり縁遠くなってしまったな。やはり年を取ったのだろうな。俺には恋愛を向いていないということが分かった。ありがとう、一つ学びを得たよって。おっさんくせ。そう、渡るから連絡が来てる。これ便利だね。次の行き先を考えるにあたって、セイランとトゲツについて軽く情報共有しておくぜ。トゲツはカレン連隊長が言ってといた通り、イエノ山っていう鉱山にある宗教自治区だ。内情は外部からあまり知られていない。確実に分かっているのはめちゃくちゃ寒いってことだ。もし行くなら覚悟しとけよ。一方、セイランは知っての通り、カレン連隊長たちの本拠地だ。いわく同志として受け入れるとのこと。例のアンプルや怪異兵器とやらの研究を考えると、後ろ暗さは素王並みだ。素直に信用していいものかどうか。町そのものは素王に比べると穏やかな印象だけどな。反乱があった今も穏やかと言えるかは微妙だが。難しいところですね。どちらも確実に信用できるとは言えませんし、トゲツは未来であるという、未知であるという点では不気味ですが、それだけ得るものがあるかもしれません。セイランの利点は少なくとも相手が何者か分かっていることでしょうか。最終的な判断はユイトにお任せしますよ。俺はどうなんだろうね。分岐イベントみたいな感じになるのか、それとも、うんって感じなのか。セイラン行っていいんだったら俺セイラン行きたいな。どの道アンプル切れたらまずいし。よし、じゃあ次花火ちゃんね。どうせ重い話だからこの子は。どうしたんだ花火、ため息ついて。何かあったのか？あ、ユイト。うん、何でもないの。水臭いこと言うなって。幼なじみだろ。今までもいろいろ話してくれたし、また話聞くよ。ユイト。うん、そうだね、ありがとう。実はこの間戦闘中に怪異の周りの建物を巻き添えで焦がしちゃってね。ゲンマから注意されたんだ。超能力の使い方が荒い。そんな戦い方じゃ守るべきものまで傷つけてしまうって。まあゲンマの超能力はな、便利だからな。ゲンマの言う通りだと思う。確かに私ちょっと自覚が足りなかった。ゲンマが言ってたんだ、海抜軍の一員。それ言ったら街中にある車を振り回すユイト君も大概だと思うけどね。よく考えろって。だけど私、海抜軍として海抜軍じゃねえし、自分が目指すものなんてまだ全然イメージできてなくて。
多分時系列がバラバラなんだろうね、キツナエピソードって。花火は開発軍で何をしたいとか考えたことないって言ってたな。うん、それに、だから本当にストーリーに関わるようなことは、相手グループのやつらとの話くらいしかないんじゃないかな。子供の頃のかっこいい海抜群のイメージなんかひっくり返るような暗い部分ばっかりでしょ。確かにそれはそうだな。自分たちがいる組織がいろんな人たちの犠牲と苦しみで成り立ってきたって知っちゃったのにさ、今さら海抜群として何のために戦うかって考えても前向きなイメージなんて全然浮かばないよ。海抜群が思ってたような組織じゃなくて、がっかりする気持ちはよくわかるよ。でも戦うのは花火自身だろ。海抜群としてじゃなくても花火自身が何のために戦うのかってのが分かってればいいんじゃないか。私自身の戦う理由か、重いな。 BGM も重いし。よく考えれば何かあると思うけどな。何もないならどうして今まで俺と一緒に戦ってくれたんだ。一緒にって、だってそれはユイトが。え、俺が何。あ、なんでもない。もうちょっと考えてみる。何。そうか、別に急いで答えを出さなくていいよな。相談ならいつでも乗るし、あんまり落ち込むなよ。うん、そうだね。うじうじ考えちゃって私らしくなかったかも。落ち込んでても何も変わらないし。よーし、私もこれから自分なりの戦う理由きっと見つけてみせるよ。うん、その意気だ。ありがとね、ユイト、元気づけてくれて。子供の頃はいつも俺が花火に元気づけてもらってただろ。てかそっか、よく考えたら、またそんな昔の幼馴染の花火ですらユイトがベルペッパーだったってことって知らないのか。また話聞いてね。なあなあ、よくわかんねえな。俺にできることがあったら何でも手伝うよ。うん、その時はよろしく。こんなこと言うと不謹慎だと思われちゃうかもしれないけど、ユニットでの生活も案外楽しいよね。ちょっと不便だけどな。うん、でもタイのみんないい人ばっかりだし。お、告白か。ユイトがいつも一緒だしね。愛の告白か。これからもユイトと一緒に戦えるといいな。ユイトと一緒にいると安心できるから。はい、レベル4になりました。これでアサルトビジョンですね。なんかめぐみみたいな攻撃してない。よし、花火からプレゼント、ゴールデンバッキーちゃん人形を受け取りました。ありがとうございます。でっけえ。幼馴染はそろそろ卒業かな。あ、なんでもないから。何焦ってるんだ。俺は花火と幼馴染なの。そういう意味じゃないぞ、ゆいとくん。ゆいとくん、そういう意味じゃないぞ。あとつぐみの話も聞いとくか。吹雪連隊長はユイトを信じて荒はばきのパスを預けたんだね。いやー、どうなんだろうね、その辺。なんかもう持っとくのめんどくさいからいいや、あげるって感じじゃないの。言い方は失礼だけど。吹雪さんがこれからどういう感じの立ち回りをするのか結構気になる。ユイトが子供の頃のことを話すからなんだか懐かしくなっちゃった。よく二人で病院の中を探検したよね。そうだな、花火に手を引かれて、俺花火が会いに来てくれるのがすっごく楽しみだった。私もだよ、あの頃みたいにこれからもユイトを元気づけられたらいいなって思ってるよ。またちょっと話がややこしいというか、分かりづらいというか。だから、検査とか処置をしてたのは地下研究所ってだけであって、通常普通にその生活してたのは、あれってことだよね。これあれか。いや、元の順番に戻しとこう。だから、そうね。
難しいところではあるんだけど、まあいいや、わかめ小僧のとこ行こう。オフのところでこんなに悩んでもしょうがないし。おい、ゆうと、お前に言いたいことがある。今すぐ結びずに来い。立場を超えてお前と話してやろうと言うんだ。損をしたくなければおとなしく聞きに来ることだな。何度も言うが、僕はあまり待たせるなよと。はいはい、分かったよ。今から行く。この間も言ったけど、二人で話すときはお互いの立場のことは忘れよう。あ、大丈夫大丈夫。今回そんなにギスギスしないよ。大丈夫。後で髪燃やしてやろうくらいにしか思ってないから安心してくれ、わかめ小僧。後で燃やしてやるくらいにしか思ってないから。またしても遅かったな。まあいい。まあ暇なんだろう、なんだかんだ言って。僕は心が広いから許してやる。そいつはどうも。で、話ってなんだ？お前の戦い方についていくつか言いたいことがある。戦い方？見たことないでしょうよ。そうだ。今まで嘘つけ。シミュレーション時だけだろう。お前の動きはあまり、何回か戦ったか。お前パーティーメンバーにいなかった気がするけど戦ったか。曲がりなりにも一人前の海抜軍なら、あんな行き当たりばったりの戦い方をするな。この前工場で戦った時はいたな。戦場では常に敵の動きを読んで、次に何が起きるかを考えながら動け。お前にも脳みそがついてるんだろ。いやー、もうその脳みそが腐りかけなんだけど。思ったらいきなりダメ出しかよ。その脳みそがもう腐りかけなんですよ、ゆいと君。何考えてるんだこいつは。おい、聞いてるのか。僕の貴重な時間を割いてやってるんだぞ。ちょっと待て、状況が飲み込めないんだけど、なんで俺呼び出されたんだ。知伝君は不器用な男だから。お前にはこの間ほんの少しだけ世話になったからな。なったっけ。お返しに戦闘のアドバイスをしてやってる。マスクの話、お前結局つけてねえじゃん。アドバイスのつもりだったのかよ。似合ってないからいいけどさ。普通にバカにされてるのかと思ったぞ。な、失礼だな。教えを受けたくないなら僕は帰ってもいいが、お前も強くなりたいんじゃないのか。ムカつくけど、シデンも一応海抜軍の先輩だもんな。善意のアドバイスならおとなしく。てか、みんな結びず来るとき同じ席だね。わかった。じゃあありがたく拝聴するよ。賢明だな。努力しない者に勝利はない。苦労もせずに育ってきたやつには縁のない言葉だろうがな。いちいち嫌味を挟んでくるな。友達いなさそう。いなさそうなんじゃなくて、いねえんだよ。話を戻すぞ。やめて差し上げろ。さっきは敵の動きを読めと言ったが、経験の浅い新人に怪異の動きの予測は難しいだろう。おぼつかない知識に頼るより、予想外の攻撃を避ける瞬発力や冷静な判断力を養った方がマシだ。なるほど。だが残念ながら今のお前には瞬発力も判断力もない。瞬発力はあるよ。今瞬間移動使えるもん。はあ？よほど運が良かったか、周りの仲間のおかげか。早死にしたくなければもっと自分の力を磨くことだ。さっきから黙って聞いてれば嫌味ばっかりだな。シデン、俺のこと嫌いなんだろ。なんか理由でもあるのか。嫌いだろうな。なんだと。この僕がわざわざ親切に助言してやってるのに、それを単なる嫌味だって言うのか。いや、少なくとも最後のは明らかに嫌味だっただろう。いいだろう、聞きたいなら教えてやる。確かに僕はお前が気に食わない。最初からずっとな。僕はスカウトされてから強くなるために何年も努力して幾度となく視線をくぐってきたんだ。スメラギ家に生まれてちやほや育てられた苦労知らずのお坊ちゃまを僕が好きになれるはずがないだろ。家のことは関係ないだろ。俺は俺だ。お前自身がどう。今家の話されるとイライラするだろうから。スメラギのお坊ちゃまとしか見ないさ。それは確かにそういう人もいるけど、俺はそのせいでいつも色眼鏡で見られたり、ずっと苦労してきたってのに。でも
それを口にしたら試練のことだからもっとなんか言ってくるだろうな。それが嫌なら家の名前が霞むぐらい強くなるしかない。もう十分強いんだけどな。素直に聞けないようじゃ無理だな。お前みたいな志願兵が瀬戸さんの招待に入れたのもどうせスメラギ家のコネだったんじゃないのか。あ、それがやっぱ嫌なんだろうな。気に食わないといえばお前がやたらと集めてるらしいあの人形。それはダメだぞ、シデン君。パッキンちゃんだがなんだか知らないが、あんな丸っこい変なやつのどこが可愛いんだ。言っていいことと悪いことがあるぞ、シデン。パッキンちゃんじゃなくてバッキーちゃんだ。無駄に画面を揺らすな。バッキーちゃんに失礼だろ。ていうかさっきから何なんだよ、言いたい放題ひどいこと言って。なんだと、わざわざアドバイスしてやった僕に文句をつけてきたのはお前の方だろ。アドバイスじゃなくて、こいつら暇なんだろうな。一日闇言ってただけだろ。もういい、俺は帰るからな。勝手にしろ。まったく、一体何だったんだ。試練のやつ、本気であれがアドバイスだと思ってるのかよ。あれは根っからの嫌味マンだ。もうあいつの呼び出しには応じないぞ。別に違うと思うけどな。まあ嫌味を言ってるのはそうだけど。ああ、メッセ来るから。あ、来ない。イベント終わりのメッセって毎回来るのに、今回誰からも、誰からってか、お、来ねえ。まあいいや。ゆいと朗報だ。例のプログラムのアップデートが完成した。ムスビーズにて待つ。行く。超行く。本当はもうこれだけ行けばいいんだよ。なんかもう慣れてきたよ、この状況。とりあえず今から向かうから。慣れるなよ。嵐ちゃんとデートできる貴重な機会なんだから、慣れるとかそういうくだらない言葉一言で片付けるんじゃないよ。あれ珍しく笑顔だ。プログラムバージョン 1.1 では新機能を搭載してある。休憩モードに入ると分かりやすいリラックス法をレクチャーするシステムを導入したんだ。さあ早速試してみたまえ。あのさ嵐、今日はテストに付き合うために来たわけじゃないんだ。そのプログラムの開発やめたらどうかな。なんだ、そんなつまらないことを言うためにわざわざ私に付き合ってくれたのか。まったく時間の無駄だな。それなら誘いをかけた時点でさっさと断ってくれればよかったじゃないか。かわいい。たまーにムッとしてる嵐ちゃん、かわいいわ。嵐とはきちんと話し合うべきだと思ったんだ。ふーん、ではご考説を受けたまわろうじゃないか。そんなんじゃないよ。ただプログラムで機械的に休みを押し付けるのはどうかと思ってだけさ。疲れを和らげたりリラックスさせるのだってもっとシンプルなやり方があるだろう。悩んでいれば相談に乗ったりとか、不満そうなら愚痴を聞いてあげるとか。なるほど、それなら検証する必要があるな。ではユイト、君の話を聞かせてほしい。え？君からの提案を受け入れると言っているのさ。苦労続きでいろいろと不満が溜まっているだろう。ほら、俺の悩みなんていろいろありすぎて、家族とか兄貴のこととか。家族もう兄貴しかいねえからな。スメラギ本部長か。今の我々にとっては少々厄介だからね。ああ、嵐ちゃんとも状況が一緒だからな。あんなおぞましいことに関わってるなんて思いもしなかったよ。しかも俺を反逆者として認定までして、親父だって俺には何も教えてはくれなかったし。教えようとはしてたんだろうな。君が重ねに殺しちゃっただけで、殺されちゃっただけでね。本部長の判断が少しだけ理解できるがね。嵐は兄貴たちのやり方を容認するっていうのか。そうは言っていないよ。
賛同などできないし、彼らの行為自体も許すつもりはない。それはスプリング製薬のあれもそうだろう。必要ならば肉親さえも切り捨てるという効率優先の姿勢は私も似たところがあるからね。嵐は吹雪連隊長に対してもそんな風に思えるのか。場合によっては弟でも切り捨てていいって。いいと思っている。だが吹雪には私と同じ判断はできないだろうな。ああ、優しいからな吹雪さん。あいつは良くも悪くも子供だからね。君と吹雪はそういうところが似ているよ。なんだよそれ。子供は誰でも何でも自分の力で救えると思っている。だが現実は違う。切り捨てなければいけないものが必ずある。その折り合いをつけて諦められるのが大人なんだよ。嵐はそんな大人になって本当は嫌なんじゃないのか。言ってくれるね。まあそうなのかもしれないな。確かに子供のまま何でもできると思えるのは幸せだろうけど、自分勝手に好き放題サボれるのは大人の特権だ。どうだい。結局それかい。すごいだろう。いや、大人ならサボっちゃダメだろ。ユイト、やっぱり君はあいつによく似ているよ。いいね。なんかあの一番よく誘ってくれるのも嵐さんだし、嵐ちゃんだしね。ちゃんとほっこりさせてくれるのいいよね。あー休んでるっていう気分にさせてくれる。いいヒロインだぜ。ただあれがな、せっかくのプログラムを開発中止に追い込まれて暇になってしまった。何か他にお題はないか。嵐サポートセンターは現在絶賛稼働中だよ。嵐の方から仕事がないか聞かれるなんて驚いたよ。そうだな、サスの前に調整してもらっ、サスの前に調整してもらっ、ああごめん、俺の読み方が下手なだけだね。サスのだね。前に調整してもらった箇所、問題がないかどうか見てもらいたいな。真面目な若者に、ああ読めないされて、少ししっかりしてやろうかと思ったのさ。おっと、この返信をしている間に嵐サポートセンターの本日の業務は終了してしまったようだ。すまないが、また今度な。働く気ねー。まあまあ、メッセージを返信する分くらいは嵐ちゃんを変えられたってことだよね、ゆいとくんのあれが。ちょっとセーブデータ分けときます。あーまあでもスタンバイフェーズはスタンバイフェーズだし、それでセーブしちゃえばよかったな。よし、じゃあ今回はこの辺で終わりにさせていただきます。また次回ね、続きやっていくということで。私はもうこれから出前が来るので、それまであのレベリングしときますので、はい、また次回ねお会いしましょう。ありがとうございました。